めっちゃ混んでるよ。着きました、能の道の駅。これカニで有名なところなんだけど、ね、僕らカニを食べに来ました。あ、カニカニカニ屋横丁って書いてある。かわいいね。ここだね、能の道の駅。うん、すごいぞ。やば、いくらするんだろう、あのカニの盛り合わせ。欲しいよね。1万ぐらいするのかな。はい、ここ。はい、ありがとうございます。え、ここ。めっちゃあるよ、でも。はい、ここ。ここだけ用意しまして。2000円、3000円。あ、意外と安い。あら、ありがとうございます。でっかいのもございます。2人だとどれぐらいが。お味噌食べれますか？カニ味噌。カニ味噌。そこまで好きじゃないかな。また12月。これめっちゃすごいよ、この全部カニ屋さんです。全部カニ売ってる。はい、はい、とっても指太い方が食べやすいと思うから、そうです、うん、はい、3000円ぐらいのとこなら2つで5000円に一まけつけますけど、そうしよう。食べれる1人1匹。あ、1匹がいいと思う。1匹食べて足りなかったらまた来て。そうだね、1匹にしとこう、まずは、はい。すごいね、カニサービスだよ。ありがとうございます。あ、すみません、ありがとうございます。じゃあ3000円。はい、ということで、カイトミマルさんです、ね、そうです、カイトミマルです。はい、ありがとうございます。行きましょう、席に戻りましょう。すごくない？カニ来ました。あ、すみません、ありがとうございます。食べましょう。椅子2つでいいね。あ、2つで大丈夫です。いいよ、はい、どうぞ。みんなカニ食べてる。それはそうでしょ。それはそうでしょ。当たり前。じゃあ、お姉さん、どこ生まれ？ドイツです。美人だね。ですよね。綺麗なお顔立ちだよね。カニが大好きだけど、食べるのが下手。あ、出てきた。あ、上手、上手。よかった。じゃあ、いただきます。ここを切ると、ここを切ると。あ、そういうことですね。あの軽く入れて、俺、キコキコ。ああ、そういうことか。ゆっくりね。はい。出るか。あ、そうそうそう。ちょっとこっち、少し少し。おー、失敗。残念。頑張ろう。頑張ろう。その辺、あの辺。ねえ、うちのお母さんじゃ。ねえ。すごい。大暴走。美人だから。まあ、とりあえず、これ、見て。開けられたよ。食べるの超むずいんだけど。あ、うまっ。この汁だけでめっちゃ美味しい。のもう、あの、これ終わったら絶対にもう全部基本的にカニの匂いするよ。そうだよ。お、出てきた。でれん。見て。うわ、すごいじゃん。これ。うまそう。うん、うまい。カニってめんどくさいよね、剥くのがね。うまいんだけど。だからうまいよ。めんどくさいから美味しい。うまそう。見てください。いやだから、その私たちは3000円のカニを払ったから、足のパンパンのやつ、それで一番いいよね。見て、カニの爪。いいよね。カニの爪って一番うまいよね。見て。うまそう。サクセスだよ。うわ。そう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 。完璧だね、これ。うまっ。見て、今こんだけ食べた。食べた分、食べてない分、残ってる分。こんだけ、まだ3分の1ぐらいしか食べてない。でもまあまあ満足していた。上手ね、そう、6年にしては、6年にしてめちゃくちゃペラペラと。うんうん、ドイツ語忘れちゃったでしょ。それぐらい、それぐらい。でもたまには控えるの。
いやもうコロナでもう帰れない、ずっと帰ってなくて2年ぐらい帰ってない、うん、で今年の年末は帰ろうかなと思って、うん、行けば1週間と1ヶ月ぐらい1ヶ月ぐらい、うん、そうだ、ね、1週間じゃ分からないこれって皆さんどうやって食べればいいんですか。こうでしょ、半分に切るのここで、うん、でもいつもお店で来る時でこうパコッと開いてるんじゃない、うん、分かんない、多分半分に切らないんじゃない、どっかで広げるんじゃない、あっ広がる、いや、オープン、これがカニ味噌、何が食べれるかは、何かを食べれないか分かんない、ずーっていっちゃう、よかった、うわ、怖っ大丈夫夢でカニ出てくるかもしれない、今日夜そうだよ、おお見て、おい食べていいと言ってないよ、食べちゃダメとは言ってない、うわすごい、めっちゃ綺麗に撮れた、いい、ありがとう、さっきカニの爪食べたからね、勝手にいただきます、うん、うまっ、ごちそうさまでした、食べきったよということでこちら食べきりました、カニ2匹を殺しました、なあすごい、もう今年はもうカニいらないと思う、1年分のカニ食べたわ、いやもう 2、3 年分のカニを食べたよ、まあ、カニ以外にもいっぱいあるけどね、イカとかカキとかハマグリ、アワビ、食べるの、ホタテ食べるの、いっぱいあるよ、食べるの、ちょっとだけ食べて帰る、もうさらっと、はい、食べきりましたので返却です、はい、ありがとうございます、お疲れ様でした、美味しかったです、ごちそうさまでした、斉藤美丸さんです、はい、美味しかった、はい、本当におすすめします、ちなみにね 1,2,3,4,5,6,7,8,9 10店舗ぐらいカニのカニしかないよ、すごい、みんなカニ食べてるよ、ちなみにこういった売店もあります、レモンとカシスをください、はい、ということでデザートゲットしました、すごい色だね、カシスとレモンだね、さっぱり系、うん、そうだ、2人ともそんな感じだったよねもうカニで口の中カニカニしてるからもう一回リフレッシュしないと、そうそうそう、いやここの道の駅いいね、うーん、めっちゃ美味しい、よかったですね社長、最高で、そっちすぐ海だから、こっちがね海になってんだよね、よいしょ、見えるかな、芝生の奥にあっちがね海になってて、多分、ね、海には入れないのかな、はい、ということで撮ってきた、あっちにもね駐車場あって人いっぱいいる、んなんか芝生で綺麗になってて、でその向こうに海があって、いやいいよね、ここ最高、マリンドリームノウっていう、この動画が楽しかったならいいねボタン押してください、チャンネル登録もよろしくお願いします、新潟に来た方はぜひマリンドリームの寄ってください、おすすめ、また次の動画で会いましょうね、バイバイ、バイバイ。